次に松野頼久君。松野君。日本維新の会の松野頼久でございます。まあ、今この党委員会で、民主党が退席をされました。多分ですね、これは強引な国会運営に対する抗議であろうというふうに思います。私も十数年国会運営に携わってまいりましたが、確かに去年の特定秘密保護法案で総理が丁寧な国会運営とおっしゃっていたとは思えない、少し強引な国会運営だなということをですね、私も思います。まあ、通常だいたい2月の28日今日ですね、予算が上がるというのもこれは相当早い。我々も今日は本来であれば集団的自衛権の集中審議、そして来週我々の修正案をしっかり質疑をしてくれということを理事会の中で申し上げてたというふうに思いますけれども、まあ、それを無視されたまんま今日、締めくくり総括ということでありますので、ぜひですね、これはしっかりとした野党の意見も聞くような国会運営を冒頭お願いを申し上げる次第であります。先ほど安倍総理と岡田、委員の議論を聞いてまして、これちょっと通告しておりませんけれども、一問聞きたいと思います。先ほど集団的自衛権に関して、総理がその憲法の解釈を法制局が行っている矢の、ご答弁がございましたけれども、これ憲法の法律の法制解釈権を行政府である内閣法制局が持ってるんでしょうか。内閣法制局長官。お答え申し上げます。大変重要な点だと存じますので、この憲法解釈の変更について大前提を法制上の観点からご説明申し上げることをお許し願いたいと思います。まず憲法第81条は、最高裁判所は一切の法律、命令、規則または処分が憲法に適合するかしないかを決定する権限を有する終審裁判所であると規定し、いわゆる違憲立法審査権を定めてございます。したがって憲法の最終的な解釈は最高裁判所において示されるものでございますが、当該権限は司法権の作用でございますので、ドイツ、フランスにございますような憲法裁判所がないという現行日本国憲法のもとにおいては、裁判所の判断が示されるためには、具体的な訴訟事案が提起されることが必要でございまして、また仮に判断が示された場合でも、裁判所の判断は当該個別の訴訟についてのみ効力を有するということでございます。他方、憲法第99条は、公務員の憲法尊重擁護義務を定めているところでございまして、行政府が日々その権限の行使を行うにあたりまして、その前提として憲法を適正に解釈していくことは当然必要なことでございます。このような観点から、憲法の解釈についてはまず第一義的には憲法第65条において行政権は内閣に属すると規定されているとおり、行政権の帰属主体である内閣がその責任において行うべきものでございます。そこで今委員からご質問ございましたように、この行政府の憲法解釈というものは内閣が行うべきものでございます。で、内閣法制局の役割ということでございますが、これは内閣法制局設置法第3条において、内閣法制局は法律問題について内閣総理大臣、この国務大臣に意見を述べることと書いてございますので、この内閣が最終判断を行うにあたって、法律のプロフェッショナルという立場から適切な意見を申し上げるのが私どもの役割であるというふうに認識してございます。松野君。ぜひこれはきちっと答弁してほしいんですけれども、要は法制局長官の答弁が金科極上のごとく憲法解釈権であるかのような議論がなされていることは、私は大きな間違いだと思うんですね。行政権を執行する上での法的な齟齬があるかないかということを総理にアドバイスするのがあなたの役割であって、
憲法解釈、集団的自衛権の憲法解釈を内閣の法制局がするというのは、これは行き過ぎであり、ぜひその認識があるならばですね、正していただきたいというふうに思います。もう一問法制局長官に伺います。じゃあ、立法府である衆議院参議院法制局長官との解釈権と、行政府である、あなたの解釈権では、もしそこが違ったとしたら、どっちが優先するんですか。小松内閣法制局長官。これは先ほど総理から的確にご答弁しているところでございますけれども、仮にですね、これはまだ結論を今予断するわけはできないわけでございますが、仮に憲法、行政府の憲法解釈を一部でも変更するといたしますとですね、行政府は憲法解釈できないよ。いや、行政府は第一義的な憲法解釈ですよ。第一義的には憲法を解釈をするわけでございます。で、ただそれが行政府がこの憲法解釈をまずしてですね、それをすべてそのまま、行政に反映できるかといえば、それはそうではないわけでございまして、例えば、自衛隊の行動に関わるような内容のものであれば、当然これは立法措置を必要とするわけでございまして、そのしかるべき立法措置を国の唯一の立法機関であり国権の最高機関である国会にお願いする必要があるわけでございます。で、総理はこの問題についてまず第一義的にこの内閣の考え方を決めた上で、それに基づいて必要な立法措置を、国会にお求めになるとおっしゃっているわけでございます。そこでご質問でございますけれども、行政府の内閣のアドバイザーである内閣法制局、それから、議員のこの法制局、議員のに置かれている法制局は、これは国会のアドバイザーでございますので、どちらの判断が優越するとかいうものではないということでございます。委員長、松野君。いや、その優位性は、ある意味国権は、国会は国権の最高機関なんですよ。そこの両院の法制局長官と、行政府の法制局長官の優位性を尋ねてるんですが、そこに優位性はないとおっしゃるんですか。小松内閣法制局長官。委員が正しくおっしゃいましたように、行政府のこの内閣のですね、第一義的な憲法解釈という場合に、内閣法制局長官はこの意見を述べるという立場にございます。それで適切なその内閣総理大臣に採用していただけるような恥ずかしくない意見を述べるべきでございます。それが役割でございます。その役割が果たせなければ、これは職を辞するべきだと思います。で、しかしその内閣法制局の意見がそのまま内閣の見解になるわけではございません。で、次に立法府でございますが、立法府に議員に置かれている法制局があると。で、これもアドバイザーでございますから、この議員の内閣、法制局のですね、意見がそのまま国会のご意思になるわけではないというふうに理解しておりまして、従いまして、このアドバイザー同士がですね、意見を戦わして、どちらが US ということはないというふうに考えております。松野君。そこはしっかり整理する必要があると思うんですね。それと、もう一点伺います。この予算審議を通じて、要は法制局長官が、不在の状況で、次長が政府参考人として当委員会で答弁をされてました。この政府参考人の答弁は、内閣としての答弁と認められるのかどうか。小松内閣法制局長官。私は心ならずもですね、1ヶ月に近く入院をいたしまして、その間、内閣に多大なご迷惑をおかけするとともにですね、先ほども岡田委員の長妻委員のご指摘にもございましたように、本来、国会で、ご審議を答えるべきことで、多大な支障をもたらしたということについては、心から、申し訳なく思っておりまして、この場を借りてお詫び
びを申し上げます。で、この私不在中のこの次長の答弁でございますが、これは内閣法制局長官事務代理というのが、正式にこの発令されておりますので、この次長の答弁は内閣法制局を代表した答弁でございますけれども、それが内閣総理大臣の内閣 の見解そのものかというと、これは違うわけでございます。松野君。お体のことはですね、我々もこれは致し方ないということで納得して、そのことはお認めさせていただきましたので、そのことは結構なんですけれども、ただその事務代理はあるけれども、法律上の欠格事項は法制局長官にはないんですね。衆議院の法制局長官には欠格事項、要は欠けた場合の事項が書いてあるんですけれども、これ法律として書いてないんですよ。ですからその辺はしっかりですね、今後整理している必要があるのかなというふうに思いますし、この件はまた集団的自衛権が出てきたらまたしっかりやりたいと思います。時間もありませんので、予算に入らせていただきたいと思います。まず総理、今回ですね、ダボス会議で法人税減税について言及されています。世界標準並みの法人税減税を行う旨の表明をされているんですが、当予算には減税分の予算が盛り込まれていないのと同時に、法人税の減税、実効税率の引き下げを今回見送られてますが、なぜ今回見送られたのか、ご答弁いただけますでしょうか。安倍内閣総理大臣。法人課税の改革についてはですね、まずは与党に検討をいただきまして、政策効果の検証や、あるいは課税ベースの拡大やですね、多税目での、増収策の検討といった論点が示されたところでございます。また日本経済の活性化のためにはですね、産業構造も含めた大きな議論が必要であることは事実であります。こうした議論をですね、行いながら、グローバル経済の中での競争等も考えながら、法人課税の在り方を検討していくことは重要であると考えておりまして、本年さらなる法人税改革に着手することといたしました。今後の政府税制調査会において、専門的な観点から、法人実効税率の在り方、課税ベースの在り方、政策効果の検証、他の税目との関係などについて、検討を行っていく考えでございます。以上。松野君。今回我が党は優位の党と共同提案で修正案というのを出させていただいております。その修正案では法人減税に踏み込んでいるんですが、桜内委員に伺いたいんですが、法人税減税を今回の予算修正案に盛り込んだ意味を教えてください。桜内君。お答えいたします。予算とは、国の進むべき方向性を財務面で表現した非常に重要なものと考えております。その上で、我々は今回抜本的な予算の修正案を提出をいたしたところです。でその中で一つの大きな項目といたしまして、法人税の約 10% の減税というものを盛り込んでおります。やはり日本経済の復活を成し遂げるためには、従来型の裁量的財政政策によるばらまきよりも、こういった民間投資を喚起するための法人税の税率の引き下げ、実効税率の引き下げこそが何よりも重要であると考えております。我々の修正案では、世界中から資本を呼び込み、グローバル競争に打ち勝つことのできる強い経済を作り上げるために、法人税率を 35.5% から 25% へと約 10% 減税し、経済成長の基盤である国際協力を強化することとしております。法人税を 10% 減税した場合、約2兆9630億円の歳入が減ることとなりますが、その財源は徹底した行財政改革による歳出削減のほか、公的年金制度の積立方式への移行や、医療保険の自己負担割合の一律化などによって、今年度も含め安定的な財源を捻出することとしております。以上。松野君。また今度は総理にお伺いしますが、復興特別法人税を1年間前倒しいたしました。約8000億。しかしながら、復興特別所得税はそのまま残されたわけですね。企業は減税をしましたけれども、個人所得に関しては増税をそのまま残しているという状況に関して、
なぜそのまま残したのか教えてください。麻生財務大臣、復興特別所得税の減税についてのお尋ねがあっておりますが、これは個人に対する所得税の減税というのを行えば、これは個人の可処分所得というものが増加するということにつながりますし、所得、消費の持続的な拡大につながるという自律的な好循環を実現しようと思えば、少なくとも足元の企業収益にがきちんと影響して、それが従業員に還元する、給与として、賞与として、また企業の成長に向けた投資を促すということによって、将来の収益拡大ということにつながって、それを個人の所得やら、また消費の拡大につなげるという総合的な取り組みの方が、所得税の直接的な減税より効果があるというように考えさせていただいたのが、その大きな背景であります。以上。松野君。維新修正案、維新優位の修正案では、復興特別所得税の減税も行っています。そこのところ、どういう理由で減税を、予算に反映させたのか、お答えください。修正案提出は桜内君。この点は、優位の党からの、提案でもあったわけですけれども、子育てや介護を担っている現役世代への支援という意味合いとともに、消費税増税によります反動減を緩和する措置として、約3000億円程度でございますが、復興特別所得税分を減税しようということとしております。ちなみに、お手元に松野委員の配布資料が配られておりますけれども、その中の7枚目ですね、丸7というところで色づりですけれども、今回の私どもの修正案のすべての項目について、金額も含め記載されておりますので、これもご参照ください。委員長。松野君。要はですね、今回の税制見ても、企業からは減税をしているんですけれども、個人からはですね、さまざまな増税や社会保障の負担というものを取っているんですね。要はその総理が財界に対して賃上げの要請をされてますけれども、要はですね、企業に利益を上げるから、ぜひそれを賃上げに回してくださいということですよね、可処分所得を上げてくださいということですね、ただその個人の方の増税や社会保障の負担は、これ、強制的に税や保険料の値上げでやっているにもかかわらず、企業の方の可処分所賃上げの方は要請ベースなんです。で結果、今、企業は300兆というですね、留保金をため込んで、リーマンショックでは若干落ち込み、リーマンショック以降は落ち込みましたけれども、直後からまた増え続けているという状況、この300兆の留保金をどうやったら賃上げなり、もしこれ、賃上げを効かない場合には、この留保金に課税をするという考え方はないんでしょうか。財務大臣のお結果です。はい。麻生財務大臣。今のご意見はありまして、確かに企業は約304兆円の内部留保がたまっておると予測されます。正確な数字はありませんけど予測されます。したがって通常ですと、これは株主配当に回るか、設備投資に回るか、個人の企業所得、いわゆる労働分配率を上げるという難しい言葉ではそういうことになりますが、そういった言葉ものに回されてしかるべきだということになっているんですが、残念ながら松野先生、今まで世の中はデフレーションということだったものですから、企業は貯めた金をじーっと持っておきたいすりゃ物価が下がったんですよ。だからじーっと持ってて上がっちゃった。間違いなく増えていきあります。デフレが続く以上必ずそうなります。従いまして、我々としてはまずはインフレーションターゲットというんで、普通インフレは10%のインフレを 2% に下げるっていうのをやった国はいくつもありますけれども、マイナスのデフレーションのやつをプラスの 2% のインフレーションターゲットというものを設定した国は日本以外にありません。そういったことをやらせていただいておりまして、我々としては企業の持っているそこのところをなるべく吐き立たせるはちょっと心が良くないですな、もうちょっと出
PP 出していただくという形にしていただかないと、なかなか企業として景気として回っていかないことになるのではないかと思いましたので、私どもとしては所得拡大促進税制の拡充とかいろんなもので今設備投資をすれば間違いなく即時償却を認めますとか、いろんな形でまあずらっとご存じの通りなんで、そういったような形の設備投資減税をやらせていただいたり、研究開発促進税制をやらせていただいたり、いわゆるそういったようなものをやらせていただいて出させようとしておるというのが実際のところです。松野君。要はそれで効かなかった場合ですよ。来年もまた留保金が積み上がった場合、今回の減税分をまた企業が留保に回した場合、要請ベースではもうこれは無理だとなった場合ですね、例えば土地家屋に関しては市町村税ですけれども固定資産税 1.4% という保有税がかかっています。この現金留保金に関しての保有税というお考えはないんでしょうか。麻生財務大臣。ちょっとご存知かと思いますが、ご指摘の留保金というものはこれはすでにこう税金を払った後の金ですからね、土地建物も基本的には。だから従いまして、これは損金残金につきましては、これは平均給与がずっと増えていないのに配当は10年前と比較してまあ約2倍には増えておりますので、配当は間違いなく増えておると思っております。平成14年が 6.5 兆、今14兆ぐらいになっていると思いますので、従いまして事業の経費ではない利益処分にあたります配当の損金算入を認めることが適切かねと言われるとちょっと考えないかんところでありますので、これはちょっと仮定の話ですので、ちょっともう少しこの1年間ありますので、この状況を見て4月以降消費税が伸び、いろんな形で世の中が変わってきますので、その中で企業の行動がどう変わってくるかを見た上で判断をさせていただきます。松野君。次にですね、社会保障制度の世代間格差について伺いたいと思います。平成17年度に出された、年次、経済財政報告によると、20歳未満の世代と60歳以上の世代の間には一生涯を通じて一世帯当たり1億円もの差が生じるという報告が出されています。この不公平感を是正するために、世代間格差の是正が必要か必要じゃないか、総理ご答弁いただけないでしょうか。田村厚生労働大臣。まあ、社会保障全般いろんな制度があるわけでありますけれども、例えばですね、年金制度に関しますれば、そのような世代間格差というものがいろいろと、まあ、国民の皆様方の中でですね、意識が荒れる中において、マクロ経済スライドというような制度を導入することによってですね、まあ今給付されておられる年金受給者の方々のですね、まあ年金水準というものを、物価が上がる、賃金が上がる中においてですね、本来年金がスライドして上がっていく部分をある程度抑えながら、まあ実額では下げないけれども全体として水準としては下がっていくというような施策等々を取り入れる。また一方で、まあ今70歳から74歳の方々に関しては、1割医療は自己負担でありますけれども、これも本来に戻すという意味で2割負担にお願いする、等々のですね、いくつかの対策を組む中において、その世代間の不公平というものに対しても一定程度我々もお答えをさせていただくというような施策を取っておるわけであります。松野君。現在のですね、その出生率の並びに人口の推移を見ると、果たしてこれ、付加方式の、今の現状の付加方式のまんま、継ぎはぎで本当にやっていけるのかという不安があるんですね。抜本的にこの年金制度、変えるべきではないかと思いますけれども、維新の修正案の、維新優位の修正案の桜井知事からご答弁いただけないでしょうか。修正案提出者、桜内君。現在、税と社会、年金保険料を合わせて、毎年30兆円程度の金額が、働き盛り世代、若者世代から高齢者世代に所得移転されているという現状があります。働き盛り世代や若者世代の負担が課題である一方、
これが高齢者世代と所得移転されている構造を一日も早く改め、一般会計から移転される社会保障関係費を最小限度に抑制する安定的な社会保障制度を確立しなければなりません。我が党は昨年の臨時国会に世代間格差を是正するための公的年金制度及び医療保険制度の改革の推進に関する法律案を提出いたしました。同法案に基づき公的年金制度を現行の付加方式から積み立て方式に移行することにより持続可能な公的年金制度を構築すると同時に本予算修正案においては一般会計から年金特別会計の繰り入れを約3兆円削減することとしております。松野君、これ本当にですね、今の人口推移を見るとやっぱり抜本的にこの年金制度を変えなければ本当にこれ年金財源が持つのかということを、これぜひ政府も考えていただきたいと。もう答弁いいです、お願いします。で次にですね、今年度予算の科学技術、時間ないんで科学技術について伺いたいと思いますが、今回のこの政府の予算では科学技術費 2.8% 増となっています。しかしですね、例えば20年度の科学技術白書によればですね、2000年度を100とした場合、2007年でアメリカは 130%、 イギリスは 120%、 韓国は 173%、 中国は 225%、 もっと大きな額を各国は伸ばし続けているんですね。それに比べて確かに総理も科学技術大事だ、将来への投資だというふうにおっしゃってますが、実際に予算上の数字というのは 2.8% なんですよ。これしか伸ばさないで本当に大丈夫なのかということを感じるんですが、ご答弁いただけないでしょうか。下村文部科学大臣。昨年の6月に閣議決定されました日本最高戦略において、科学技術イノベーションは我が国の成長を支える柱の一つとしてその重要性が指摘されているところであります。文科省としてはこの同戦略等を踏まえ、基礎研究、人材育成、研究開発、インフラ等の我が国全体の科学技術の基盤を発展させる取り組みとともに、革新的なイノベーション創出を目指した取り組みや国家機関技術の開発等を進めるため必要な予算を計上しております。今後とも科学技術政策の中心的な役割としてその充実強化にさらに努めてまいりたいと思います。松野君。もう少し伸びが欲しいですね。これ修正案はどうなってますか。桜内君。はい、お答えいたします。日本維新の会は文部科学省の科学予算を 30% 増の934億円増額、研究に関する予算も 30% 増の1536億円増額、合わせまして合計2470億円と政府予算よりも約6倍の増額をしております。またやる気のある生徒を支援するための育英奨学金関係予算も 30% 増額をしております。松野君。諸外国のこれ伸び率見るとですね、ぜひこういう委員会の質疑をてこに来年は予算要求をしていただければと思います。また若干行革について伺います。今回の予算でも行革一つのテーマだというふうに思いますが、今回の予算上で政府としてここを絞った、ここの無駄を省いたというところがあればお答えください。安倍内閣総理大臣。政府としてはですね、平成26年度予算において、個々の予算についてさまざまな要因を勘案いたしまして、予算額を決定し、経済再生と財政健全化の両立を図っていく観点から、全体としての予算を編成したものであります。この予算においては未来への投資や暮らしへの安全安心といったですね、重点項目にまさに特化していったわけでございますが、
基礎的財政収支を 5.2 兆円、まあ、改善いたしました、そして同時に新規国債発行額をですね 1.6 兆円、まあ、減額を、いたしました。上財政改革も大きく、前に進めているものと考えております。まあ、今後ともですね、上財政改革にしっかりと取り組んでいきたいと思います。松野君、これちょっとここは非常に大きな、差が出ると思うんですが、修正案をお答えいただけないでしょうか。修正案提出者、桜内君。はい。今般、我が党は、一般会計、6484項目、約96兆円、それから特別会計1498項目、約411兆円からなる平成26年度政府予算について、法的根拠の有無、あるいは重要度、緊急度等を勘案しつつ、徹底的に精査をいたしました。その結果、法的根拠が曖昧な交付金、補助金、委託費等の移転支出に関しまして、それぞれ 10%、20%、50% の削減を実施することとしております。また、独立行政法人の運営費交付金は1割削減、不要不急の基金への積み増しは2割削減、このほか各省庁の庁費も2割削減としております。加えて、国会議員の歳費及び国家公務員、教員の人件費も1割削減としております。これらの行財政改革によって約 1.5 兆円歳出を削減することができております。ちなみに先ほど申しました、配布資料の7枚目にすべての今回の修正案の修正項目を記載しております。でその結果、一般会計特別会計合わせまして歳入歳出を7兆飛んで639億円削減しております。これに伴いまして新規国債発行額も約 5.6 兆円削減することができるというような修正案となっております。まあ、結果といたしまして一般会計特別会計の連結ベースにおきましては政府案と比較いたしまして基礎的財政収支は約 1.6 兆円改善、国債残高は約 5.6 兆円圧縮という形となっております。松野君、若干この予算案を党内で見たときにですね、まあ、基金とか徴費が1割2割というのはちょっと不満だったんですね。で給料も1割ぐらいであれば、ちょっと不満だなというふうに思いましたけれども、それでもこれだけの数字を叩き出すことが私はできると思います。ですからぜひそこはですね、本当に1000兆もの借金を、ね、抱え、この4月からは消費税の増税で個人の負担を増やすという状況ですから、もっと切り込む余地は政府案あると思いますので、ぜひそこはしっかり来年度予算の時には見て、無駄なものは切る、そして、財政再建に寄与していただきたいということをお願いを申し上げるところです。続きましてですね、今のこの防衛費、国際情勢を、緊迫している状況の中で、これ11月23日に中国が防空識別区を設定してからですね、非常に緊急発進の回数が増えてるんですね。これ、去年の10月12月の3ヶ月間でなんと138回です。同じ年の4月6月69回に比べると倍以上の緊急発進が増えてる。これやっぱり航空自衛隊に対してですね、これだけの今負担がかかっているという状況ですから、これはしっかり予算上の措置をしなければいけない。聞くところによると、この自衛隊の飛行機のメンテナンス、人員確保、相当なお金がかかると聞いてますけれども、そのような予算措置が今回の予算上できているのか伺いたいと思います。小野寺防衛大臣。自衛隊の活動についてご理解いただきありがとうございます。平成26年度防衛関係費につきましては、新防衛大綱、新中期防等を踏まえ、警戒監視能力の強化、島しょ部攻撃への対応の強化を図るため、4兆8848億円、対前年比 2.8% 増となっております。これは2年連続での増額となっております。今後とも新防衛大綱中期防に基づき、防衛力整備に必要な経費を各年度予算にしっかりと計上することにより、国民の生命、財産と領土領海領空をしっかり守り抜く体制を整えてまいります。松野君。修正案ちょっと手短にご答弁いただけないでしょうか。
桜内君、はい、お答えいたします。手短にお答えいたします。我が党の修正案におきましては、国家安全保障に関する予算、具体的には対外的な情報収集体制を拡充するための予算や、サイバーテロ費対策費、南西諸島防衛のための航空費回収費など政府予算よりも約2600億円増額することといたしております。また情報収集衛星が4機体制で稼働しておりますけれども、その画質が十分ではないというふうにも伺っております。まあこれらの回収、それから大体機を打ち上げる際にはより精緻な画像が得られるものが必要であると考えまして、まあこういったものも含め情報収集衛星システム開発費等を倍増し100億円を計上することとしております。ちなみに今日のこの修正案の提出の際に、こういった非常に分厚いですね、一つ一つの予算の項目についての金額のものも配布、皆さんのお付けの上に、あると思います。絵に描いた文字ではありません。しっかりと精査した上でのものだということで、ご議論をお願いいたします。松野君、あと5分という紙が入りましたんで、いくつか伺いたいと思いますが、これ総理、今国会中に国民投票法案、これを、まあ、議員立法なんですけれども、しっかり上げていきたいというふうに思います。そしてもう一つ、IR 法案、これも議員立法ですけれども、今国会の中で、特にこれはオリンピックがもう決まりましてですね、オリンピックまでになんとか実現したいという思いの中で、法案を上げていきたいと思いますが、これはちょっと自民党総裁としての答弁になりますんで、この2つまずお答えいただけないでしょうか。安倍内閣総理大臣。この国民投票法につきましてはですね、第一安倍政権の時に議員立法で成立をしたものでございまして、この国民投票制度のあり方についてはですね、まさに憲法の改正に対する国民の主権行使に関する、いわば憲法改正の土俵と言ってもいいんだろうと、このように思います。これまでも各党会派でご議論いただいたところでございますが、私としてはですね、御党のご協力もいただいて、与党のリーダーシップによってですね、議論を加速させ、早期に結論を得ていきたいと考えています。そしてもう一つの IR 法案についてでございまして、我が国の経済の成長と地域の活性化においてはですね、観光、この IR も観光と密接に関係をしているんだろうと思いますが、大変重要だろうとこう考えて、観光は大変重要な分野だと思っています。このご指摘の IR 法案についてはですね、規定において規定されるカジノについてはですね、産業振興をもたらし、そして活性化にもつながるものというふうに考えておりますが、同時にカジノについては治安や青少年への影響を懸念する声もあることでありまして、この法案をきっかけにですね、こうした利点と課題に関する議論が深まるものと考えております。御党の考え方も参考にしながらさらに研究を進めてまいりたいと思います。松野君、ぜひ今国会中の成立を目指すと明言していただけないでしょうか。安倍内閣総理大臣。これはまさに議員立法で、ございます。でこの IR 法案につきましては、我が党もですね、当然、これは参加をしているわけで、ございまして、党としてですね、も出しているということであればですね、当然、この議論が行われる中においてですね、成立を目指していくということになると、このように思います。はい、松野君。続いてですね、これ先日我が党の中田議員が教育委員会制度について相当突っ込んだ議論をさせていただきました。で、その中で要は我々の考え、要は政府は A 案 B 案 C 案という中で、今政府与党の中で C 案でまとまりそうだみたいな形の 報道が出てます。ただ我が党としてはこれは不十分だということを申し上げてます。これぜひですね、この質疑の中でこの法案をまとめるにあたって我が党との協議機関を設置するということを明言していただけないですか。政府与党を含めて。下村文部科学大臣。
教育行政の責任が明確でない現状を変えていく必要があることは、これは与野党を通じて共通した認識がすでにあると思います。で、今後政府与党一体となって、ベストな案をまとめた上で法案として国会に提出したいと考えておりますが、教育行政については、与野党の違いということではなく、子どもたちのためにどういう体制を作っていくべきかという観点から、御党とも建設的な議論を行ってまいりたいと思います。松野君。時間がまいりましたので終わりますが、ぜひしっかりこれ大臣おっしゃったようにですね、教育の問題ですから、あんまり政局だとかそういうことではなくて、しっかりとしたその、首長経験でもある中田先生の意見もですね、しっかり取り入れていただきたい、このことを強くお願いをして質問を終わらせていただきたいと思います。ありがとうございました。これにて松野君の質疑は終了いたしました。